どうも皆さんこんばんは。こんばんは。本日はシャレにならない裏の話、略してシャレ裏のお時間でございます。もうこれ、はい、本当にここだけでしか聞けない話が飛び出すので、はい、楽しみにしてる方かなり多いみたいな、これ聞いてますよ。そうなんです、はいはい、で今回なんですけども、コラボ会でございまして、はい、今回のゲストは MA マンチャンネルより MA さんにお越しいただきました。ありがとうございます。初めまして。初めまし て, まして。ありがとうございます。MA マンさんなのか MA さんなのか、はい、そうですよね。これはこっちが勝手に略していいものなのか。そうですよね、はい、なんかまあ変な名前なんでよく絶対聞かれるんですけど、はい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 、まあ私的には MA さんの方がこう距離が近くて嬉しいかなって思うの、はい、なるほどなるほどMA マンさんやとちょっと語呂悪いですもんね。そうですよ ね, で, すよね。でも MA さんでいきますか。いや僕 MA1 って呼びますね。上着になるからね。アウターになる。すいません本当に。MA、そう昔流行りましたからね。中オレンジの、ね、そうなんですよ、ね。MA1 流行った。ありましたけど、はいはい、あの MA さんでございますね、はい、ご職業がペイントアーティストということで。そうなんですよ。これすごいですよ。僕あの X 見させていただきました、はいはいはい、ありがとうございます。すごいね、最近ねあのテリーボガードそうなんですか。嬉しい。ガロー伝説のやつ。ガロー伝説ですよ。我々は世代なんでね。世代ですよ。でしょうね。そうなんですよ。でしょうね。私も実は結構チャンネル見させてもらってるんですけどなんかちょくちょくなんかそっち系の話も出てきません。そうですね。ゲームの話なんならほぼそっちの話したいですね。そういう風にスライドしていきたいなと思ってるそれをそこを目指してみたいな。そうなんですよ。で、まあ、YouTube もやられていまして、はい、でそういったようなアーティストだというふうにお聞きしていますけども、うん、具体的に、うん、あのどういう形で活動しているのかをですね、はい、梅さんご本人、からお聞きしたいんですけども。そうですよね、はい、本当に多分、はい、ほとんどの方が私のこと知らないと思うので、ちょっと私の口からも説明させてもらいたいんですけれども、はいはいはい、私はですね主に今は、うん、フィギュアをペイントをしてる、うん、まあ、フィギュアペイントアーティストっていうことなんですが、はいはい、まあ、なんて言うんだろうな、よくそれこそさっきあのノブさんもおっしゃってたような、はい、テリー・ボガード、はいはい、あれはあのざっくり言うと二次元風に見えるフィギュアっていうような塗り方をしてるんですね、はいはい、そうなんですよ、うん、私 3D 二次元彩色っていう風に言わせてもらってるんですが、はい、あの立体じゃないですかフィギュアって、はいはい、そのフィギュアを普通に塗装するのではなくって、うん、いわゆるなんかどの角度からこう見てもイラストかのようなこう感じが楽しめるフィギュアっていうのを目指してやらせてもらってることが私は多いんですよね。あの見させてもらって僕思ったのが、はい、例えばこういう構えしてたら、はい、ちょっとその光の当たり具合でちょっと影ができてて、はい、ちょっとその立体になってるみたいな感じなんで、そうなんですよ。すごいなと思って。めっちゃ斬新ですよね。斬新かもしれないですね。なんでも本当にやろうと思ったきっかけっていうのは、はいはい、私もともとはアニメとかが好きなタイプの人間で、はいはい、だからいつだろう、そしたら5年6年前ぐらいに、うん、あのちょうど秋葉をフィギュアを散策してた時に、はい、レンタルショーケースってご存知ですか。レンタルショーケース、はい、なんか、うん、ガラスのケースの中にこう置いて、なんかそれ変えたりもしますよね。なんかね、そうなんですよ。あれだから個人の方がそこになんかフィギュア置いて中古品で販売したりとかして、はい、そういうのがあるんですね。してます、はい、そうなんです、あるんですよ、はい、それとかも見てるんですね、はい、平成のフィギュアだけじゃなくて、うんうん、そしたらそこに、はい、でもこのフィギュアこんな色してたっけみたいなやつがあって、はい、でまあ、調べてみたらリペイント品ですって書いてあって、はいはいはい、リペイントってなって、うん、今調べるじゃないですか、はい、そしたら、まあ、自分でゲットした例えば平成のフィギュアとかを、うん、自分で色を塗ったりとか変えたりとかして楽しむみたいな、うんうん、もともと色が塗ってるフィギュアじゃないですか、はい、フィギュアって、はい、そうですよね。そこにさらに自分で、はい、いわゆる言ってしまったら、まあ、例えばガンプラとか、はい、とか、まあ、言っていいのか分かんないけど、うん、プラモデルとかに自分でこういろいろして遊ぶみたいな方多いじゃないですか、はい、多いですね。多いですよね。そう、それはだから、はい、変な話フィギュアでやっちゃうっていう趣味があるんですね。でもだいぶマニアックだったんです、その当時、うんうんうん、しかもそれを二次元風にやるなんてほとんどの人がやってなくって、うんうん、でも私ビビッときちゃって、うん、これはちょっと私もともと絵画とかもやってるから、はい、ちょっとこれいろいろやったら楽しいんじゃないかなとかって思ってやり始めて、今ここにいるんですよね。
すごいすごいですね。すごいんですよ、だからもう開拓者ですよ。そうだよ、この道というか、なんかパイオニアみたいな、ね、いや、その業界においてのありがたいことに、なんかやっぱ今ツイッターとか X か、はいはいはい、X とかで結構見ていただきやすいじゃないですか、うん、あ、そうですね、昔に比べると発信みたいな、そうなんですよ。だからそこも最初は本当やりたくなかったんですけど、結構引きこもりなところがあるから、はあ、でもやっぱりやるからにはこうもうがっつりやって広めたいなって思ったんで、いろいろやり始めてて、もうこんな感じになってますね。ということで、はい、今回はですね、うん、そのペイントアーティスト MA さんのですね、まあちょっと独特な、うん、お仕事の その裏の話、例えばなんですけど、うん、なんかこう芸能界の方だったら芸能の裏の話とか、うん、スポーツ選手だったらスポーツ選手の裏の話とかあるじゃないですか、うん、ありますね、ペイントアーティストの裏の話、いや、そうだからまず表をちゃんと理解しなきゃいけないで、今言っていただいてるのが、はい、表のね、っていうことですよね。それははっきり今分かりましたけども、まあ でもやっぱ、うん、MA さんね、はい、女性でお綺麗じゃないですか、はい、だから結構怖い目ありそうな気もするんですよ、なんかね、そう、なんかありそうな気するんですよ、男性ファンみたいなのが寄ってきて、はい、で一番多分、はいはい、男の人とかがね、はい、彼氏わかんないですけど、はい、そういう人間が、はいはい、俺の色に染めてやるぜみたいなこと言うやついるじゃないですか。いや、私は色をね、つける人なんだと。それ通常運転です。そう、絶対向こうは言っちゃダメですよね、そういうことをね。いや、私の方が色つけてるから、いつもみたいな。仕事でね、色つけてるから、ね。お前色には染まらないよ。そこって言いそうだなって思った。うわ、そういうの求められてんのか。いやいや、そういうことじゃない。いや、でもなんかいろんなファンの方もたくさんいらっしゃるんだろうなって。そうですよね、やっぱりこう今 SNS といえばね、うん、もう女性が発信すれば、うん、もういろんな男の人からアプローチが来たりとかして、来るでしょ、それがないんですよ、ないの、ないのないんですか、嘘でしょ、あるんじゃないですかって思っちゃいますけどね、うん、だから、うん、話広がんないから断ろうかなと思って、はいはい、今逆にね、あ、なるほどなるほど、話がないんですよ、でも何にも話せないわけにはいかないからと思った時にちょっと思い出したんだけど、これは業界の私のフィギュアペイントアーティストとしての業界の話というよりかは、この YouTube とかネット最近やられてる方めちゃくちゃ多いじゃないですか。多いですね。ですよね。もう最近だったらもう変な話、もう学生とかでもやってたりとかするし、もうそれでなんならちょっと食べていきたいなみたいな人ももう多いぐらいですから、そうですね。そういう方たちに向けてちょっと私の実体験があったんで、そこちょっと気をつけてねっていう話をしたいんですよ。はいはい。話自体は短いんですけど、はい、私、今このカメラには映ってないですけど、うん、普段、私ともう一人、マサさんっていう声で、はい、映像に出てるマサさんと、主にこの二人で YouTube やってるんですね。はいはい、そう。ただ、とある日にですよ、なんか、私、海外の人から結構、お仕事が来るんですね。はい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 。アニメ好きなね。海外の方多いから、そう、このカルチャーで広がってますもんね。そうですよね。そう、そうなんですよ。まさにそうで、だから海外でもいわゆるフィギュアだったりとか、もう扱ってるところとかも多いから、まあそれに関することだったりとか、まあいろんな内容のお仕事とかがメールで届くんですけど、まあそんな中で、まあ基本的にはマサさんがそういうお仕事のやり取りはしてもらってるんですけど、まあ私も見れるような感じになってて、まあそんな感じでやり取りをしてたんですね。そしたら、ですね、まあ、結果的に言うと、ハッキングされたんですよ。ほう、海外からですか？おそらく。で、まず何が起きたかっていうと、あ、やばい、これもしかしたら今ハッキングされたかもしれないっていう風になって、ちょうど私、アトリエ兼事務所みたいな感じで制作してるので、はい、ちょうどその時ももうずっと遅い時間まで仕事を二人でしてた時だったんですね。そう、そこで、なんか、マサさんがそうやって、言われて、え、何って私もチェックするじゃないですか、はいはいはい。そしたら、え、ちょっと待って、これやばいね、みたいな。YouTube 見てみようってなって、YouTube 開くじゃないですか。いっぱい YouTube やられてるじゃないですか。開くんですよ。そしたらですよ、最初何事もなかったんですよ。そしたら、ポツ、ポツ、ポツって動画が一個一個削除されていくんですよ。怖いね。勝手に？勝手に？やばくないですか？
やばいですよ、めちゃくちゃ目の前で、ね、開いてる目の前で自分たちがアップしたものが私のこの何もないただの一般アニオタのからやっとね、みんなにこう応援してくれるところまで乗せてね、頑張って、そうですよ、ね、はい、しかも塗りの動画なんて1個作るのに結構時間かかるんですよ。そうなんですよ、物によってはね、なんか2週間ぐらいにかけて塗ったやつで、さらにじゃあ編集お願いしますみたいな、やっと上がったやつが一緒でポッて消えるんですよ。ポポポポって最終的に全部なくなって、全部なくなった、全部なくなった、全部なくなって、そして急になんか変なオンラインカジノ配信が始まったんです。何それどういうこと？YouTube の画面で自分の、私のカウントが MMA チャンネルで、MMA チャンネルがオンラインカジノ配信始めたんです。ちょっとおもろいな。いや、あかん、それ消す必要あったまずみたいな、あった上でやるのが面白いけども、だからもう何もない、なんか MMA チャンネルでなぜか名前だけそのままだった。確かにヘッダーとかそのままだった気がする。そのままでなんかオンライン活動配信をしてる、なんか変な、なんか登録者だけ無駄にあるオンライン活動チャンネルみたいになってる。めちゃくちゃ怖いけど。信じられないですよね。何が起こってるのかと。そうね、そうなんですよ。本当に怖くて信じられなくて。で、ここから私がだからみんなに伝えたいこととしては、まずが2つぐらいあるんですけど、1つはパニックになった時って結構人変な行動をするんですよ。まあ、わからんでもない。はい。本当にそうなんですよ。はい。そう。多分みんなも私とそれぞれだと思うんですけど、はい、私はなんか話も全くまとまってないまま、結構影響力がある方に、なんか夜中にもう何のアポなしで電話したりとか、わーとかしちゃったりとかしたりとか、仕事関係の人なんか詳しくないですかって聞いちゃったりとか、冷静になってみると、あの時こういう行動しなかったなってことやっちゃったりとか、するから、だから、マジでこれみんな絶対に起こりることだから、まずそういう時は冷静になりましょうっていうのが一個マジで心から言いたいってことで、後で後悔するんで、うん、そうですね、落ち着いたら戻ったりもできるんで、はい、今頑張ればね、なるほどね。そう、で、でももう一個が、はい、最初も言ったように私その海外の人からのやり取りをしてると、うん、ここが結構ポイントで、はい、ポイントなんですよここ、だって、なんて書いてるかわかんない翻訳ですか？そうですね。そうですね。言葉というところですよね、言語が。そうなんですよ。うんうん、だって今って、これ言ったら多分わかりやすいと思うんですけど、日本とかでも結構詐欺メールとかって来るじゃないですか。来ます。はい。でもこれって、例えばまだネットにそこまでこう、ネット扱ってこなかった、うん、結構年配の方だったりとかって、若い人が見たら、うん、これちょっと変だよっていう文章とか、はいはい、なんとなくニュアンスで変だよっていうのがわかっても、わかんないじゃないですか、うんうん。あれがこっちはそれ以上にわかんないんですよ。うん、言ってしまえば。英語ってなった瞬間に。わかんないですね。そう。しかもややこしいのが、うん、まともな仕事も結構いただくんで。そうか。どっちっていうのがね。見分けがわかんない。これは。本当にわかんない。まあ、この経験を何回もすればわかるかもしれないけれども、英語に堪能な方だったりとか、まあそういう逆に言えば、ハッキング自体にその堪能なスタッフだったりとかがいない。人からしてみれば、これ簡単にマジで罠にかかるなと思って。なるほどね。そう。だからこれは本当に気をつけないと、その一瞬で全てを失うことに。そしてオンラインカジノが勝手に始まる。勝手に始まる。本当にそうですよ。そのカジノ誰が勝ったんですかね。興味あるそこ。興味ない。なるほどね。それどういうふうにやって復旧というか。復旧ですよね。復旧はまあね、冷静になれば、さっき Google の方が対応してくれれば、はい、私も言いましたね。私がやってないので、それマサさんがやってくれたんです。はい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 。だから、結果的にメインチャンネルの方は、1日で治ったんですよ。うん、ああ、よかったですね。そう、治ったんですね、うん。ありがたいことに。うん、ただ、私、サブチャンネルの方も乗っ取られたんで、サブチャンネルの方は1ヶ月ぐらいかかりましたね。うん、確か、もうちょっとかかってないかな。でもまあ、それぐらい近く、体感それぐらいかかってて、その間何もできなかったんで。そっか、やっぱ海外の方とやり取りするとなると、うん、その辺めちゃくちゃむずいっすね。細かいね、そういう言葉とかっていうのをチェック。というかね。え、これ、あれなんですか？海外の個人の方から来るんですか？え、どっちだった？違かった？企業。海外の企業からフィギュアに色をつけてほしいっていう感じですか？それは色付けて系だったっけ？それ広告の案件です。広告の案件。うん、はぁ、でも海外の企業の人とこうやり取りしてて、分かれるよね、そんな。分からないよ。めっちゃ詳しかったらね。だからその来た中のどれかがそのオンラインカジノの罠だったってことですよね、多分ね。もともと
当は、はい、ちゃんと本当にある企業があるんですけど、はい、その偽り、偽物として、はい、偽物がよく企業は本当に存在してるんですよ。でもなるほどね。そうなんですね。アマゾンのなんか ね、うん、ね、あの頭文字が大文字か小文字かみたいなやつ騙してくるみたいなメールあるけど、ありますね、詐欺メールで。多分そういうやつは、ね、だから普通の、例えば日本だったら多分絶対に気づいてたんです、結構マサトの変な話気づくタイプ、うんうん、なんなら結構注意するタイプだから、だからあ、それでもダメなんだって思っちゃって、うん、だったらもしかすれば私も言うてもね、5年ぐらいかこの仕事をさせてもらってるから、はい、まあ、今までなんかいろいろなね、お仕事の話が来ることはありましたから、うん、多少なりとも、これ怪しいなとか、うん、温度感分かりますよね。分かりますよね、なんとなくね、なんとなく。そう、なんとなく分かってくるんじゃないですか。うん、だから、それこそ、最近ってネットやってると、簡単にバズったりとか、はい、簡単にいきなりこう、何者かになったりとかすることが、はい、まあ当たり前に起こる世の中だからこそ、うん、どんな時でも、もう常にこう、冷静な気持ち、うん、なるほど。もう忘れないのが、マジで。ね、いや、そうですよ、本当に。そう、大事だなっていう。何かがあった時に、冷静にいることって言うそうです、本当にそう思います。なるほどね。マジで思います、それは。MA さんは、はい、あれなんですか、我々のことを、こう、うん、YouTube 見ていただいてると、おっしゃっていただいたんですけど、はいはいはい、本当にご本人は霊感とかあったりするんですか？なんかちょっと感じたりみたいな。あ、そっか、うん、いいんですか、このチャンネルで。全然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 いいです。霊感は、うん、ですね、あるかないかってほら分かんないとこもあるじゃないですか、うんうん、私の場合は子供の頃にそういう体験はしてるんですね、うん、いくつか幼少の頃はしてるんですけど、はい、大きくなるにつれて何にもなくなったタイプの人間ですね。ただ霊感があったかって言われたら、例えばいつでも見えちゃうとか、うん、見たい時に何かが見れるとかそういうのでもなく、なんかそういう経験をしたことがあるってぐらいのタイプだから、うん、まあ、霊感別になかったと思うんですけど。全然その短くていいんで、どんな不思議なことを体験されました？うん、中学時代が一番なんかやばくて。やばくて？やばいっていうのは結構地域レベルで結構出るとこだったんですよ。私がいた。具体的なところは言えないんですけど。これ、完全に P 入れるんですけど。場所。そうですね。場所は、ほう。の、結構その、まあ山のとこなんですけど、いわゆる、都会で言うと、いみちみたいな。多分そっち系だと、誰もそんなこと気にしないけど当たり前だから。多分いみち的なとこだったと思うんですよ、今思えば。例えば、私の仲良かった友達とかで、雨の日に、なんかさ、この前も嫌なの見ちゃってさ、って言って、よく武者行列が通るんだけど、とかって言ってたんですね。その友達が。普通に言うんですね。普通に言うんですよね。武者行列が通る。そうそうそう。武者行列が通るって、どこ通るのって言って、あ、ここだよっていうとこ言われるじゃないですか。あそこ私もこの前も聞いたよ、友達が。あそこで見たって言ってたもん、他の人が、とかって言って。うん、だから、割と、頻繁に武者行列を見る場所があったりとか。とか、あとは短い話だと、うちの母の、なんだっけ、その地域のママ友か、ママ友みたいな方が、はい、私幽霊なんて絶対信じないのよね、みたいな話をしてて。はいはいはい、そういうタイプですね。そうそうそう。うん、まあ、それはね、見たことがなくて信じないタイプだったら、それは信じんわな、みたいな感じで思ってた、うん。そしたら、後日、いや、さ、信じないって言ってたあの人いたじゃんって言われて、うん、お母さんに言われて、はい、それで、うん、どうしたのって言ったら、その人が、その、うん、さっき武者行列の見たところ、らへんのところで、はいはい、ある時、運転をして、うん、送り迎えで通ってたらしいんですね。はい、ちょっと近道ショートカットになるから、うん、怖いけど通ってたらしいんですよ。うん、そしたら真っ昼間だったんですけど、うん、明らかに、その、昔の格好をした人、うん、髪の毛がこう言ってあって、はいはいはい、で、着物を着てボロボロで、うん、の人が急にスッてこう出てきたみたいな、うん。もうそれも見ちゃったもんだから、もう私は信じるわ、みたいな。うん、ああ、すごいね。今までは見てないから、信じてないけど。そうそう。見ちゃったら、もうあれ信じるわ。信じるわみたいな感じのことがあるような場所だったの。そういう話も結構その時期結構頻繁に聞いてる時があって、うんうんうん、で、私も帰り道に、本当に下校中で、うん、今思えばあの時って結構なんだろうな、いつもだったら、渡らないところ渡ろうとしたんですよ。なんかあるじゃないですか、横断。いつも、はい、下校中って大体決まったところ行くじゃないですか。そうですね。はい。うん。わかりますよ。ありますよね、はい。自分の道みたいな、うん。自分のね、自分のルート。あるんですよ、はい。それをなんかね、知らないけど、ショートカットしたい気分になって、うん、とある車通りが多くて、多いなんか道を横断しようとしたんですよ。はいはいはい。でも、向こうってその何の、うん、なんていうのかな。
なんていうの、名前が出てこないけど、コンクリートが結構高くて、うん、上が山みたいな。要は、誰もこう、そこに、通れないというか、向こうに通り抜けできない。完全に通り抜けできないところで、そこを横断しようとしたんですよ。ちょっと危ないんだけど。ちょうど車も少なかったし、通ってなかったんで、横断しちゃえと思って横断したら、そしたらいきなり目の前に急になんかおばあさんが、ただならぬ雰囲気のおばあさんが出てきて、ただならぬ雰囲気のおばあさんがなんか急にこうやって歩き出して、行くのを見たりとかしてた時期だったんですね。で、それでなんか周りにレグレーとか結構見るよっていう友達が何人かいたりとかもしたんで、なんかそういう人誘われて、とある日に学校でなんかこっくりさんしようみたいなことを言われたんですよ。だけどなんかこっくりさんはあまりやるのは良くないよって言われて、うちは結構禁止されてたんですよ。なんか禁止されてたから、いや、やりたくない、やりたくないって言ってたんですけど、なんか結構しつこく誘ってくるから、まあなんか私もノリで、やっちゃえっつって。その時やっちゃえっつって、やったんですね。で、そのやろうと結婚した場所が、なんか屋上に続く階段で、学校の屋上に続く階段で踊り場あるじゃないですか。ありますね。そう。その踊り場全部抜けていって、屋上の一番上にも踊り場がなんかある。はいはいはい、なんとなくイメージつきますよ。はいはいはい、ありますよね。うん、そう、あそこからなんか何人か、うん、なんかいつもあそこからなんか近くに行ったら足音が聞こえるんだよねみたいなことを言ってる人がいて、何人かいたんですよ。だから場所そこにしようぜってなって、うん、ああ、より怖いところでやるよみたいな。そうそうそう、教室じゃなくてね。そうなんですよ。うん、だからなんだろうな、そのとはいえ、そのピンポイントの屋上の扉の踊り場でやるのはまあ怖いから、うん、その一つ下の階段の踊り場でやるのそうなんだね、いっちゃん怖いところやったりするね。上に行くレベル下げる。ちょっと下げようと。下げよう怖いから、はいはい。下げようってなって、はい、なんか申し訳ないのに下げて、はいはいはい、そこで始まったんですよ。6人ぐらいで。6人でね。はい、そう、やるじゃないですか、うん。そしたらまあ普通に進んでいくんですよ。うんうん、で、何回かやって動かないねみたいな感じになって、うんね、私は傍観者だったんです、実際に。後ろの方でこう座って見てたんですよね、後ろの方で。プレイはしてないみたいな。で、何回かやった時に、なんかね、聞こえてきたんですよ、音が。上から。上から?その、例の足音が聞こえてきた。足音から噂の噂の足音が聞こえてきた。さっき場所を一段下げた。下げたから。下げなかった上の方から聞こえてきたんですよ、後ろの扉のとか聞こえてきて。で、それで、みんなさすがに怖くなっちゃってやってる最中にまた聞こえてくるから、怖くなっちゃって逃げようってなって、みんな一列バーって逃げてくるんですよ。階段だから危ないですよね。バタバタバタってしながらみんな下に転げるように逃げていって。私も逃げようとするんですけど、私だけ、右足が動かなかったんですよ。わっ、おー怖い、うん、そう、めちゃくちゃ怖い。でもね、行こうと思っても最初なんかスカートが引っかかってんのかなと思って、はあ、うん、なんか踏んでるみたいなね、こう行けないみたいな。そうなんですよ、うん、田舎だからなんかスカートのなんか服装長くて、はあ、この丈とかね、全然可愛短くなくて、そう、そうなんです。しかもなんかスカートの下ってちょっとこう曲がってて、そこによくスリッパが引っかかるんですよ。はあ、なんか女の子だったら分かるかもしれないんですけど、はあ、それかなと思って、はあ、で、それをだから、かもしれないと思って、こう、取るじゃないですか。はいはい、大丈夫だ、うん。行かないんですよ。行かない。行かないの。おかしいですよね。おかしいです。これ私5回ぐらい繰り返してて。うん、で、それで、やばい、なんか、おかしくなっちゃったのかなと思って、うんうん、で、そしたら、その異変に気づいた、うん、コックリさんやってた中の、見えるって言ってる、自称見えるって言ってる、この一人、一、はい、人がなんか気づいてくれて、うん、駆け上がってきて、何してるのって言って、一時パッてこう見てて、うん、行くよみたいな感じで曲がったんです、ちょっと。嫌な間がありましたね、今ね。そう、嫌な間があって、行くよってなって、行って、まあ、行ったもみんなも解散したんですよ。はい、で、翌日、うん、気になるじゃないですか。気になりますよ。気になりますよね。気になるから、あの間は何やねんっつってね。そうなるから、うん、もしかしてさ、なんかあったりとかしてないよね、みたいな。私、みたいなね、そう、なんか私なんかあった。うん、はいはいはい。いや、なんか言うと怖いと思ったから言わなかったけど、おお右足掴まれてたよ。誰にだから。マジで、そう。でも動けなくて、そうなんですよ。でもその子なんとなくやっぱ信憑性が高かった理由があって、当時私その子とめっちゃ遊んでる期間があったんですね。その子の家によく行ってたんですけど、一個めちゃくちゃ怖い場所があったんですよ、その子の家に。そこ通るときだけは絶対に走り抜けないと、私マジで一人で通れないって場所があったんですよ。なんか、教材とかが置いてる場所だったんですけど、はい、そこがどうしても怖すぎて。怖すぎて。そしたら、私何も話してないんですけど、
あそこのさ、教材のところらへんあるじゃんって、あそこよく手が出てくるから、気をつけてねとかって言われて、そう。だから、結構見える子だったし、そういう信憑性があった子に、ありますね、確かにね。そう言われたから、本当に捕まれてたのかなって思って。そこの話がね、手が出てくるで、またその時も多分捕まれてた感じだから、なんか、より怖いですよね。怖いですよね。その手が同じだとか全く知りませんけど、もともと足音も聞こえるので、有名な場所だったから、わかんないですけど。なんかあるですその子が多分、うん、あの見えるのが手だけだったかもしれないですよね。本当は全身映ってるけど。なるほどね。確かにそれ怖い。ああだから本当はもう全身見えててガーって掴んですっごい顔してるかもしれないけど、うん、その子の霊感の強さでいくと手しか見えなかったのかなとか。手までっていうことなんだ。うんそれ面白いですね。さすが。さすがだな、やっぱり。さすが。あてに階段何本も話してないですね、やっぱり。さすがだな。結構ね、一番強い話、されてるから。いやいや、本当に。いろんなね、本当は、あの、フィギュアの話とか聞きたかったんですよ。あ、うん。はい。そうですね。ちょっと怖い話聞いてもうたらね、結構ね、時間いっちゃいまして。そうですね。フィギュアって、こう、一個ね、こう、色つけるお仕事をね、例えばなんですけど、例えば。はい。僕らだったら、ね、お笑い芸人だと、はい、テレビ一本出たらいくらとか、あそう、YouTube だったら、うん、この一本撮っていくらみたいなあるじゃないですか。うん、その、ね、気になりません？どれぐらい一体でっていう生産、はい、なのかとか、そうだってめっちゃ時間かかるわけですもんね、一体。そうなの日にちかかってるか、日割りなのかとか、日割りというか。そう。ね。話せる範囲でいいんで、はいはいはい逃がしてくれませんね。いやー、ね、それ一番分からないところなんで、ね、それ裏なんでね。これ結構ね、確かにデリケートで。ああ、デリケートですよね、多分ね。私の場合は、言うならば完全にもうなんか、なんていうの、フリーというか、異色な存在なんですよ、変な話。あの、フィギュアの彩色っていう意味で言うと、多分、大体の方は、その、いろんなその、フィギュアをね、作られてるところがあるじゃないですか。そこの、所属してる彩色師と呼ばれる方だったりとか。専門できるんですね、契約して。あ、おります、おります。なるほど。あ、そうなんだ。なんなら私そこの方が詳しくないぐらいのが、なんか私がそこ通ってきてないので。はいはいはい。あ、じゃあもう、特殊なんですね、MA さんは。なんかね、私がやらせていただくお仕事の場合は、あの、いわゆるその、すごく時間のかかる、いわゆるそういう工程数。フィギュアって言っても、塗装にもいろいろなやり方があって、何層も何層も色重ねると、それを工場で量産するってなると、すんごいコストにいったりするんですよ。普通に、私の塗りをもし量産して、みんなの手元に行くってなれば。そうなんですよ。だから、なかなかそういう普通のお仕事は私はやっていなくて、まあ、やることもあるんですけど、基本的にはそういう一点物の何かだったりとか、イベントのようなやつだったりとか、そういうお仕事をさせていただくことが多いので、あんまりだから参考にならない金額感かもしれないんですけど。なるほど。大きさとか、期間とかによっても、それもスポンサーの大きさとかも、そう全然変わってくるので、交渉次第ですよね、だからね。まあ、そこはね。あとはだから物によってはその本当特例で、別のなんていうのかな、こっちもこう意味があるものは、その金額云々じゃないのでやらせてもらうこととかもあったりとかしますし。そうなんですよ。いや、だから、こう、才能に、こう、比例して、やっぱり金額って上がっていくから。うん、そうね。そう。ここの金額の付け方ってすごい難しいよね。うん、何がベースかっていうのもなんか。馬車馬ですよ、我々が。まあ、僕らはもちろん。年間何本喋んねんそれはそうなんですよ、ね。一日何本喋んねんっていうね。かなり喋ってますよね。働きすぎなんじゃないですか本当にね、今日お越しいただいて、すごい楽しいお方だったので、ちょっとね、いろいろとね、お仕事させていただけたらなと思っておりますので。嬉しいです、今後とも。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。今回コラボ会でございますので、MMチャンネルさんの方でですね、我々ちょっとお邪魔して、なんかこう、せっかくなんで、人形にまつわるね、怖い話とか、させていただけたらなと思っておりますので、そちらの方も皆さんね、ぜひ、見に行ってください。というところで、今回は、ペイントアーティスト、MA マンさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。